今回はですね、まるで医療ミステリーのような、ちょっと不思議な病気のお話をしようと思います。その名前は、偽脳腫瘍。この、なんだか意味深な名前が、今日の物語の始まりです。ちょっと想像してみてください。もし皆さんが毎日ひどい頭痛に襲われて、時々視界がふっと暗くなる。まるで脳に腫瘍があるかのような症状なのに、いくら精密検査をしても、どこにも腫瘍は見つからない。これこそが今回私たちが解き明かしていく謎の核心部分なんですね。この状態、昔はまさに偽の脳腫瘍って呼ばれてたんですけど、今ではもっと科学的な名前がついてるんです。それが特発性動外内圧亢進症、英語の頭文字を取って IIH と呼ばれています。これどういう意味かというと、原因がよくわからないけど、頭蓋骨の中の圧力がやたらと高くなっちゃう病気ってことなんですね。じゃあ、患者さんは一体どんな毎日を送っているんでしょうか。一番多いのが、もう本当に耐え難いほどの頭痛。で、これが患者さんの 84% に見られます。それだけじゃなくて、いきなり目の前が真っ黒になったり、自分の心臓の音に合わせてザーザーっていう音が耳の中で鳴り響いたり、日常生活にものすごく大きな影響が出てしまうんです。そして、この病気には、ものすごく、はっきりした特徴があるんです。驚くべきことに、患者さんの 95% 以上が肥満傾向にある女性なんですよ。この極端な偏り、これが原因を探っていく上で、ものすごく重要な手がかりになります。さて、この謎を解くための捜査、どこから始まると思いますか？実は意外な場所なんです。そう、目なんですね。お医者さんが最初の決定的な証拠を見つけるのは、患者さんの目の中なんです。お医者さんが探しているのは、うっ血乳頭っていうサインなんですけど、これ何かというと、脳からのものすごい圧力が神経を後ろからギューッと押しつぶして、その付け根がパンパンに腫れちゃってる状態、そんなイメージですね。これが IH の存在を示す一番大事な物証になるわけです。これ、見てください。左が健康な人の視神経。綺麗ですよね。で、問題は右側。これが IIH の患者さんの目の中です。もう真っ白に腫れ上がって出血までしちゃってる。この圧力がいかに強烈か一目でわかりますよね。で、この圧力、ただ腫れるだけじゃないんです。もっと怖いことが起きてて、神経がだんだんダメージを受けて視野が欠けていってしまっていくんですね。この視野検査の結果を見てください。この黒い部分、もう患者さんには見えていない世界なんです。怖いのは、真ん中は見えるのに、周りから静かに気づかないうちに視界が盗まれていくっていうところです。そう、ここが一番大事なポイントなんです。IH を放っておくと、最悪の場合、もう二度と元には戻らない失明に至ってしまう。だからこそ、一刻も早く診断して治療を始めなきゃいけないわけです。さて、じゃあ、腫瘍がないのに、一体何がこんな危険な圧力を生み出してるんでしょうか。いよいよこの事件の真犯人に迫っていきましょう。この画像がその決定的な証拠です。これは MRV っていう脳の静脈を専門に映す MRI なんですけど、見てくださいここ。脳から血液を送り出すための大事な血管がまるでボトルネックみたいにキューッと細くなってるのがわかりますか？この狭窄、これが全ての元凶なんです。この血管が細くなっているせいで、本当に恐ろしい悪循環が生まれるんです。よくマイクがキーンってハウリングを起こすことありますよね。あれにそっくりで、圧力がさらなる圧力を呼んでしまうんです。まず、肥満が関係して静脈の圧力が上がると、脳からの液体の流れが悪くなる。そうすると、脳の中の圧力が上がりますよね。で、ここからが怖いんですけど、その上がった圧力が、今度は外から静脈を押しつぶして、もっと細くしちゃうんです。結果、流れはさらに悪くなって、圧力はもっともっと上がっていく。もう無限ループですよね。状況証拠はもうバッチリ揃いました。じゃあ次は何をするか。もちろん、この高い圧力を直接測って、犯人はお前だと、つまり診断を確定させる必要がありますよね。そのための最終確認が腰椎線視。よく髄液検査って言われるやつですね。背中から細い針を入れて脳を満たしている液体の圧力をダイレクトに測るんです。そして、ここで出てくるこの数字が診断の決め手になります。25センチ。
この数字を超えていると、他の症状と合わせて、はい、あなたは IH です、と診断が下されるわけです。ちなみにこれ、正常な値と比べると、もう明らかに異常な高さなんですよ。薬とか減量だけじゃもう追いつかない、視力が本当に危ないっていう重症の患者さんには、次のステップ、つまり手術という選択肢が出てきます。視力を守るための手術には、大きく分けて3つの方法があります。まず1つ目は、神経の周りの膜に穴を開けて、直接圧力を逃がしてあげる方法。これは神経は助かるんですけど、頭全体の圧は下がらないから、辛い頭痛は残っちゃうかもしれないんですね。2つ目は、細なった静脈にステントっていう金属の筒を入れて、ぐいーっと広げてあげる方法。根本的に解決策に見えますけど、圧力が思ったより下がらなかったり、また別の場所が細くなったりするリスクもある。で、3つ目が余分な脳の水をチューブでお腹に流すシャント術。これは効果的なんですけど、とにかくチューブが詰まったり壊れたりしやすくて、2割から4割の人が再手術になるっていう結構大きな問題を抱えてるんですね。でもですね、ここ数年でこの状況がガラッと変わるかもしれない新しい希望の光が見えてきたんです。これまでの治療の基本っていうのは、やっぱり根本原因である体重を減らすこと、それから脳の水の生産を抑えるアセタゾラミドっていう薬。特に減量はすごく効くんですけど、まあ皆さんご存知の通り、これがなかなか難しくて続けられないっていうのが現実だったわけです。そこに現れたのがまさにゲームチェンジャー、GLP-1 受容体作動薬。最近よく聞く新しいタイプの減量薬ですね。これがただ痩せるってだけじゃなくて IIH の治療そのものを根っこから変えるかもしれないって言われてるんです。ある専門家はこんな風に言っています。これらの薬はこの病気の治療法を根本的に変える可能性があると。つまり多くの患者さんがもっと楽に、そして効果的に体重を減らせるようになれば、さっき話したような大変な手術をしなくても済むようになるかもしれないということなんですね。さて、最後に皆さんにこんな問いを投げかけてこの解説を終わりたいと思います。この IIH という病気、実は肥満っていう世界的な大きな問題とすごく深くつながってるんですね。ということは、世界中で肥満の人が増え続けている今、この幻の腫瘍はもはや幻じゃなくて、現実の、そして深刻な社会問題になっていくんじゃないでしょうか。これは私たち一人一人が考えていくべきテーマなのかもしれないですね。